はい、わけありだいトークのまこねです。いや今日はね、時間通りに出たんだけど、ちょっと早めぐらいに出たんだけど、もう外は結構明るくて、まだね、鼻風が治らず、いやー、重てえな。なんだろう、なんでこんなに腹筋が、筋肉痛、いった。まあいいや、ちょっと歩いてるうちにほぐれてきて、楽になるだろう。まあそんなわけで、もうなんてことだって感じなんだけど、スプーンには昨日配信してるのに、昨日収録したものは、何にも手つけてなくて、そう、結局、YouTube にアップしないみたいな。どんどん溜まっていくばっかり。どうしよう。どうしよう。まあまあ悩んでもしょうがないんで、今日もお話しながら歩いてきますが、なんか今日はね、なんか、すごい、音楽すごい聴きたい日で、深夜ずっと YouTube をさ、ぐるぐる YouTube でぐるぐるいろんな曲聴きながら、懐かしいなって思ったのを、片っ端からダウンロードして、でまあ、スマホの中に入れ込んだみたいな感じで、結局スマホの中に何曲入るぐらい入ってんだろう結構いい曲の数入ってるよね。まあそんなことなんだけど、まあ私の周り、ばっかじゃないと思うんだけど、まあ、イノシシ女子が多いわけよ。まあ、その筆頭が、プロデューサーの位置だと思うんだけど本当すごいよね。なんかもう決めたら本当さ、やろうと思ったらさ、目の前さ、本当さ、お前の目の前はドラッグコースターみたいな、お前はドラッグカーみたいな感じの、本当にね、直線しか進まないからね一直線しか進まないような、そう、脇目も振らずもう一直線って、それしか見えてませんみたいなタイプの女子が多いんだよね。うん、羨ましくて仕方ない。私はダメだなそう、なんかしようとする前に必ずなんか良くないイメージを持っちゃって行動できなくなるってことの方がほとんどだよねまあ私のさ、そうじゃないところしか見て、普段、私のさ、やってきたことしか見てない人は、いや、行動力ありますね、とか言うんだけど、いや、そうじゃなくて、やれないことの方が圧倒的に多くて、そう、やったことがたまたま目立っただけの話で、そう、私も、自分で思ったことをなかなかすぐに行動できないんで、悩むことなんて、いっぱいあるわけよ。うん、まあ、多分ね、私が思って行動できないのは、ちょっと、人とちょっと、繋がってる血管のレベルが、ちょっと狂ってる方なんだよね。で、自分が、まあ私の中でさ、なんだろうね、みんなが言う、みんなが普通に考えてる、普通のレベルは、が1だとすると、私がなかなかやろうと思っても行動できないよねっていうふうに考えて、行動できないレベルは3くらいなのよ。そう。で、みんなが私が行動力あるねって言って評価してくれるのは2くらいなんだよ。わかりづらかったね。私にとって、いや、普通の人が、まあ私の、普通の人がね、誰でも思って行動しようって、まあ例えばまあ、旅行行こうかって言って旅行行くみたいな。うん。まあそれが、自分で思ったことをやるっていうレベルが1だとする。で、私の場合のみんなが、いや、行動力あってすごいですね、とかいうのは、まあ例えば、じゃあ、来月写真展しようかって言って、写真展を来月やる。そう。まあそういうのはね、何度も経験があって実績があるものは、私にとってはどってことなくて簡単なのよ。そう、ただ、もう、やったことある実績があるっていうものは、まあ他の人にとってみれば、あんまり経験がないものだったりして、そういう人から見ると、いやすごい行動力ありますねって評価されるわけよ。例えば、ダンスチームを作って、じゃダンスで、ダンスをしようとか、この間みたいにライブに出ようかとか、そう。やったことある経験があるのは、まあ、すぐできるの。でも、まだね、周りに何の実績もなくて、
何の実績もなくて、私自身が何の実績もなくて、突拍子もないことを思いついて、やろうって言ってを実現するには、やっぱ私自身もね、結構エネルギーなわけが必要なわけよ。うん。で、まあ、今、私の中で、くすぶってるのは、今日こそね、帰りに、まあ、帰ってきてからだな。帰ってきてから、ちょっとおしゃれして、駅前の警察に、交番にちょっとね、お話聞きに行こうと思ってることがあるの。まあ、それは、長岡駅前にある、噴水公園みたいのがあるんだけどさ、うん、まあ、駅の、ロータリーの中にある、まあ、噴水みたいなもんだね。そう、そこの前で、カラオケ音源をスピーカーで流しながら、歌を歌うっていう、まあカラオケライブだよ。カラオケライブって言葉があるかどうかわかんないけど、まあね、私はさ、そう、何曲も何曲もギター弾ける、何でもね、どんな曲でも、そう、ちょっと練習しば弾けるっていうもんじゃなくてさ、ほんと、弾ける曲なんか何曲もないし、ほんと、それではライブにならないからさ、あとは楽器ダメだし。まあ、だいたい吉田美也とそんな大差ないよね、私のレベルは。そう、ドリカムのね、ドリカムの吉田美也さんも全然楽器ダメそうだ、ダメらしいしね。うん。まあ、それで、まあ、それでもうなんか、自分の声を出して、表現したいと思うと、歌しかないわけよ。そう、まあ、それでじゃあ何しようかって時に、まあさ、声中にやってた関係もあって、そう、なんか、ただ経験値、声出す経験値をさ、それだけだったら、別にあれ？そう、どっか芋行って、喋るでも歌うでも何でもいいんだけどさ、そう、なんか、言葉はちょっとね、足りないけど、そう、老人ホームに向いて歌うのはね、そう、ものすごいエネルギー使うわけよ。そう、気も使うしね。まあ、お金も使っちゃ、まあ、そんな、お金は大した使わないけど、そう、まあ、事前に打ち合わせして、行って、みたいな感じで、そう、なかなかね、自分の表現のためだけに、自由に適当にっていうわけにもいかないわけよ。まあ、それでね、駅前の噴水のところで、歌ったらええやんっていう感じの、まあ、野外ライブだよ。野外ライブをしようと思ったんだよね。まあ、それは、位置にもちょっと喋って、やるんだったらさ、日決まったら教えてよとかやったんだけど、決まるも何も、まだ、どうやって許可取ったらいいかもわかんなくて。そう、もちろんね、ただね、音源もなく、まあ、音源もさ、そんな、ねえ、スマホで流すぐらいのちょろちょろの音源でさ、アカペラで歌う分には、まあ、大したね、問題もないと思うんだけど、そう、それなりにさ、まあ、50ワットぐらいのスピーカーで、そう、50ワットぐらいのスピーカーで、まあ、周りの人に聞こえるぐらいの音量で、で、私が歌うとさ、私、まあ、それなりにでかい声だからね、うん、でかい声だから、そう、私の声に負けないぐらいのボリュームに上げようと思うと、まあ、それなりのボリュームになっちゃうわけ。まあ、そうするとね、噴水の前ってさ、後半の真ん前だから、まあ、とりあえずね、何かしら許可取ってからやらないと、そう、まあ、一回やったら終わりになっちゃうよね。そう、許可取らないと。だからまあ、とりあえず許可を取れるかどうか、やってから、まあ、許可取れたら、やろうかなってんだけど、まあ、それをね、それを、まあ、警察にね、どういう許可の取り方をしたらいいかっていうのを聞き行くのがね、まあ、億劫でさ。そう、今日、明日なんて思ってるうちに、どんどんずれ込んできて、まあ、昨日はね、帰りにさ、
いつも発声練習をしている土手のところに行こうと思ったら、なんか、消防隊がさ、消防署なのか、地域の消防隊かわかんないんだけど、なんか、イベントやっててさ、なんかマスコミも来て、地域のね、マスコミも来たみたいで、まあ、ここででっかい声出してると、逆にうるさいとか言って怒られちゃうかなと思って、昨日は発声練習もしないで、まあ、とことこ帰ってきたわけよ。そう。まあ、昨日はさ、その勢いでそのまま、警察まで行って聞こうかなと思ったから、なんかもうそこで気分がそぐられちゃって、帰ろうみたいね。で、帰ってご飯食べて、だらだら、久保くんのさ、まあ、ソシエダのさ、久保くんの YouTube とか見ながら、そう、うわ、タッキー頑張ってるなぁなんて思いながら、そう、タッキーには負けはないって勝手なね、対抗意識を持って、そう、だらだらゴロゴロ、YouTube で音楽聴きながら、もう、15時過ぎちゃったし寝ようかみたいな感じで寝て起きて起きたら起きたでまたダラダラ音楽を聴いていっぱい寝てる割には喉痛いのは治ってきたし鼻水も抑えられてきたけどまだ声がなんとかまあそれでまあね思ってまあそれでもね今日はあ傘持ってくるの忘れたすごい天気の日傘持ってくるの忘れたまあ日焼け止めは持ってきてるから、まあ、帰りたっぷり日焼け止め塗って帰ろう、まあ、それでまあこういうのってさいつまでもダラダラしてるとだんだん気がなくなっちゃったからまあとりあえず今日帰って、まあ、発声練習して、帰って、お風呂入って、まあ、ただ交番か警察行くのにさ、わざわざ、綺麗にしてさ、おしゃれして、メイクしていくのもどうかと思うんだけど、それ気持ちの問題だからね、気の持ちの問題だから、ちょっとおしゃれして、おしゃれして、なんだ、警察かな交番にかな先に交番だな交番行って聞いてみようかな多分帰って聞いてメイク落としてふぅと思うともうおねんねのいい時間だからおねんねのいい時間になると思うからまあそうしたらまあ寝ようかなという感じでそんなわけで今日こそ交番にて話を聞いてこようと思ってます。聞いてくるとね、可能性が見えてくると思うんだよね。まあ、道路じゃなくて多分さ、駅の敷地なんじゃないかな。となると駅に許可が必要なのかなと思うんだけど、まあ、どっちかわかんないし、どっちかわかんないし、まあ、道路だと思って、とりあえず警察に行った方が、まあいいんだろうな。やっと土手の上の方まで来た。この10キロのさ、ウエイトのやつが、そう、もうぜいぜいハッハ言わずに、荒れてるようになったら、全然違うと思うんだけど、まあまだ、もうね、持った瞬間、うわ、重っとか、思ってるのは現実で。そう。いやー、太陽が出てきた。ああ、気持ちいい。よし。やっと木が切れるのが治ってきた。まあ、それで、カラオケライブができるってなれば、まあ、場所と、その、許可の取り方は、確認できたわけだから。まあ、そしたらね、まあ、10曲ぐらい、そう、10曲ぐらい歌えそうな曲を選んで、ラインナップ揃えて、ちょっとずつ練習しようかなと思ってます。そう、
まあ、できればね、毎週やりたいなと思うのは土曜日の2時ぐらいから。まあ2時から15時ってあんまり人がいない時間だしさ。まああまり、うわ、すごい今日黄砂がひどいね。そんなあんまり迷惑かからないような感じで、そうやっていって、まあ毎週毎週やってるうちに、まあちょっとずつ、見向きしてくれる人が増えれば、まあいいかな、なんて感じで思ってます。うん。で、まあ最初は、まあ、私の前後の年齢、まあ、アラフォーから、そう、30から、50代ぐらいまでの人が、まあ、聞けば、ああ、知ってるこの曲、みたいな感じの曲を、まあ、中心にしようかなと。うん。のうち、だんだん、だんだん、すごいいい曲なんだけど、あんまり知られてない曲を中心にしていきたいと思うのね。っていうのは、うん。なんかオリジナルじゃないからさ、堂々と歌えるわけでもないんだけどさ、そう、本当にいい曲って、今も昔もそうだけどさ、そう、もう何十年も前からさ、コンテンツってものすごいスピードで入れ替わり立ち替わりされてさ、そう、出てきたと思ったらもう廃れてみたいなのを繰り返してるじゃん。それはまあ、もう、私の生まれる前からずっとそうだったみたいで、一応調べたんだけどね。まあ、それになったら、そう、まあ、その中で埋もれていったね、曲なんかを、ちょっと掘り返すみたいな感じで、うん。有名どころをちょっと外して、いろんな曲を歌ってみたいなとか、思ってるの。そう、例えばさ、そう、ホームレスハートの朝とかね。ホームレスハートを、知ってる人の方が少ないだろうし、そう、135のオーダーメイドとかね。もう、90年代真っ盛りって前回みたいな感じだったけど、そう、とか、いいんじゃないかなとか思って。うん。あと、まあ、有名なところでもね、もうさ、5歳違うと聴く曲違うからさ。そう。もう、そう、今一番話題の多分アイドルだよね。そう。YOASOBIのアイドルが、もうガンガンイケイケだと思うんだけど。そう。だって、20代前半の子たちに聞くと、そんな曲流行ってるなって感覚だからね。そう。私みたいにさ、私もすぐ48じゃん？まあ、49だ。そう。私にしてみれば、もう20代も10代もそれほど大差ないんだよ。でも、20代の子たち、20代、20代前半の子たちに今流行ってる曲って聞くと、もうあれなんだかなみたいな感じで。こいつらもうおばばやみたいな。うわ、すげえ。まあね、めっちゃけ年齢に、多分だよ。人によりけりだと思うけど、もう年齢に関係なく、コンテンツの入れ替わりのスピードについていけない人がほとんどじゃないんじゃないかね。うん、と思うな。だってさ、アニメだってさ、今だいたい12話でワンクールじゃん？そう。長くて長くて2クール ?3 クールか4クールやってるアニメなんかさ、まあまああんまないじゃん。うん。で、まあ1クールだとだいたい12週だから、3ヶ月でさ、そう、今推しの子すごいイケイケだけどさ、推しの子のさ、アイドルだってまあすごい売れてるけど、まあ日本中でも世界中でも売れてるけどさ、でも、ねえ、きっとさ、きっと3、4ヶ月も経つと、ああ、そんな曲あったね、みたいな感じになるんだと思うんだよ。そう。と思うとさ、うん、私ね、結構さ、アニメも見てたからさ、アニメの曲とかも結構好きなの。アニメの曲ってさ、わずか、1分30秒ぐらいの間に、
もう全部詰め込むから濃縮でさ、そう、まあ、よっぽど好きなアーティストだといろんな曲聴いてみたいと思うけど、そうでもなくて、なんかもう聴いたインスピレーションで、これいいかな、どうかなと思っちゃうのは、やっぱアニメの曲が多いよね、ぶっちゃけ。だってその方がわかりやすいもん。私自身もそう思ってるしさ。だからまあ必然的にアニメの曲から、アーティストを知って、このアーティスト、この人すごい、いろんな曲、この曲歌えるんだ、みたいな、いうのが多いかな。だから、なんか、デビューした当初とかよくわかんなくて、アニメの曲作ってるけど、あるってさ、ある程度もう売れるようになってきてっていう話だと思うからさ。そう、だから、YOASOBI とかも、そう、アニメの歌が、YOASOBI の歌が入るようになってきてから、YOASOBI 面白い、すっごい、この子すごい、センスいいわって感じで、まあ、聞くようになったって感じ。まあでも、日常的に聞いてるかっていうか、そんなこともなくてさ、多分さ、なんだろうな、よくさ、年齢上がっていくと、まあ私もそうだし、まあ他の人もそうなんだと思うんだけど、まあ私はね、自分で積極的にさ、思っても書かないし、あまり思わないようにもしてるんだけどさ、そう、例えば、そうね、そう、セーラームーン、このさ、来月、セーラームーン、6月9日からさ、コスモ、そう、大衆賞映画になるじゃん。もう、これは絶対見に行かなきゃいけないなと思ってんだけど、絶対号泣間違いなし、みたいな。そう。お願いだからみんな死んじゃうっていうオチはやめてって、ほんと。それはないと思うな。そう。まあね、セーラームーンといえばね、DD ガールズとね、戦いでね、みんな死んじゃったみたいな。そう。そういう逸話がある伝説的なアニメだけど、まあ、セイントセイヤじゃなくて、セーラームーンもさ、まあ何年か前にリバイバルされてさ、やってたじゃん。そう、リメイクされてたけど、どうなんだろうね。そう、そのリメイク版しっかり見た人は、やっぱ昔のアニメはさ、絵がやっぱり今見ると、いや、あんまりじゃん。内容はともかく、絵はちょっとあんまりって結構あるじゃん。そう。だって、まあ、そんなに新しくはないけど、ガンダムだって、機動戦士ガンダムだって、最初のガンダムとさ、あの後出たさ、例えば、Gオリジンのガンダムとか A 見比べたり見たらさ、全然クオリティが違って、そう、あれを見ると昔のガンダムなのか、今更見てらんないよって思っちゃうもんね。そう。まあだからさ、私はね、私基本的にさ、内容もともかく絵が綺麗だということもすごい私にとっては大事だから、そう、絶対リメイクの方が面白いと思うんだよね。何見ても。宇宙戦艦ヤマトも、私はリメイクヤマトの方が、そう、今のところ好き。今のところってのはちょっと興味があるんだけど、そう。まあ、それで、でも、よくね、そう、いや、俺は昔の方が、いや、もう新しいヤマト、ヤマトとは認めないとか、そう、今のガンダム、ガンダムじゃないとかさ。で、昔の曲とかのさ、コメント欄見ると、やっぱこの曲、この頃の曲は最高でしたよね、とか、今の曲はどうのこうのっていうコメントが、多いのなんのって。ほんとさ、なんか一説によるとなんか、大昔かね、エジプト時代からさ、まあそういう風に、今の若いものは、みたいな感じのさ、まあ記述が見つかってるって言うじゃん。ほんとさ、ほんとさ、年齢とともに新しい価値観についていけなくなるんだろうね、人って。そう、まあ私も例外ではなくて、そう、気持ちはわかるよ。気持ちはわかるけどさ、そう、もうちょっと柔軟にさ、今の、現代進行形の若い子たちの感性のさ、そう、レベルをしっかり受け止めてあげてもいいんじゃないかなと思ってるの。
と育ってきてる環境が違うから、考え方も違って、感じ方も違って、そう、見るもの、感じるもので、まあ小学校中学校でも学んでること違うと思うし、だから当然違うのは違って当然だけど、まあもう、うちらがどっちかとオールドタイプで彼らはニュータイプなわけで、単純に言えばね、そう、まあどの時代もオールドタイプはニュータイプの考え方を受け入れられないということなんだろうね。まあ年齢とともに変化にすごく変化をね、ものすごく嫌がるっていう傾向も、まあ人間にはあるらしいから、まあ結局はそういうことなのかなと思ってるんだけど、まあ私はね、私にはね、若い子たちの、いや、若い子たちというか、もう、私より若い人たちも山ほどいっぱいあるから、そう、下の世代のね、新しい発想ほど見てて面白いけどね、なんかどんな話をどこまで喋ったか忘れちゃったんだけど。まあそんなわけで、まあね、まあ、新しいものいっぱい、面白いこといっぱいありますから、それはしっかり柔軟に受け入れたいな。他の人はともかく私は。うん。そう。まあどうしても受け入れられないっていうものも、まああることはあるけどね。あるかな。あることはあるっていう割にはあんまない気がするな。そう、あるかな、ある、あったあった、なんかなんだろう、まあ今も昔も全然変わらないんだけど、なんか個性の平均化っていうか、表現の平均化っていうかな、まあそれは作り手の問題なくて、見る側の問題もあるんだと思うんだよ。逆に見る側、受ける側の問題だと思うんだけど、そう、どうしてもなんか受け取る方の好みがなんか一本化されやすい気がするもしかして日本はっていうのかもしれないな。そう、ちょっと私ね、よその国は自信ないんだけど、なんとなくね、受ける印象としては、日本人はさ、どっちかと、なんか、みんながいいというものに、みんなそっちに傾いていっちゃって、なんか結果的に、表現の幅、構成の幅が、まあ、狭いっていうかな。そう、ぶっちゃけさ、お金いらないから好きなことやってるっていう人よりも、お金欲しいからやってるっていう人の方が多いわけで、そういう人たちは、受けるものを作るわけよ。そう、受けるものを作るってことは、どっちかというと、例えばドラゴンボールが受けてるってなると、ドラゴンボールみたいなバトル漫画が増えるみたいな。そう、ラブコメが流行ってるっていうと、なんかラブコメばっかになっちゃうみたいな。そういったね、なんかいろんな個性がボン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 出てくるんじゃなくて、まあ一つ受けるとそっちに全部ゴロゴロって転がっちゃうような感じが、私にとっては、まあ退屈だよね。ものすごい退屈。だからその多様性がまだまだ少ないんじゃないかなっていうのが私にとっての、ものすごい不満点なんだけど、そんなのは別に今始まったことじゃないからさ。まあそんなのは今に始まったことじゃないから、まあどっちかっていうと日本人の性質というふうに受け取ってる方が、まあいいのかなって思ってます。まあでも私自身はね、そういう平均化っていうか、そう、突出した個性がなかなか伸びづらい。出てきづらい。出てきづらいってこともないのかな？いや、でもいっぱいあるよね。確かにいっぱいあるけど、でもなんかいまいち、そう、突出してバッて伸びる前の、なんだろう、まあ、バッて伸びるのが1000だとしたら、100、200の段階の、なんか、食いつき具合というか、なんかね、そういったものが、なんか、ものすごく、低い気がするんだよね。そう、自分の好みに自信を持って、私これ好きなんだよっていうふうに、まあ、はっきり言える人が、まあ、少ない気がするかな。うん。まあ、そんなわけで、まあ、今日もね、
無事に職場の近くに着いたので、ここら辺にしたいと思うんですけども、そう、まあ、今日はね、久しぶりにまともなお話をした気がする。そう、まあ、そんなわけで、なんかさっき、うんち踏んだ、ワンちゃんのうんちを踏んだ気がしたんだけど、まあね、あんま日本でさ、ワンちゃんのうんちとか踏むことないからさ、違った。一応下見て歩いてるはずなんだけどね。まあそんなわけで、そう、久しぶりにまともな話をしたので、今日はまともなタイトルをつけて、スプーンに配信しようと思います。そんなわけで、マコネーでした。また明日。明日こそちょっとまともな声になってると思ってます。バイバイ。